こんにちは、モネです。今日はですね、来年2021年の手帳をセットアップしていきます。というのも、前回パンパンになったシステム手帳からリフィルを移し替えるためのマインダーを作ったんですよ。リフィルの保存方法に困ってる人や、こう作り方が気になる人はこちらの動画をご覧ください。この移し替えるバインダーを作ったことで、こう気持ちがね、2021年にかなり先走りをしています。ほんとね、新しいもの出てくると目移りばっかりしちゃって困ります。まあセットアップぐらいいいよねっていうことで、今日はセットアップをします。今年5月から始めたバレットジャーナルの反省を踏まえてページを作っています。今日の動画はこの手帳がどんな構成になっていて、どんなところにこだわって作ったのか、制作過程のこう映像も盛り込んでみたので、いいなって思ったポイントはどんどん真似してみてください。インスタもしているので、作ったよってこう写真にタグ付けしてくれると嬉しいです。今でも参考にしてくださった方がこう文章の中にメンションを入れてくれて教えてくださるんですけど、実はメンションだと通知が流れていってしまうことが結構あるんですよ。なので見逃しちゃうっていうこともあって、可能でしたら写真にタグ付けしてもらえると遊びに行けるので、ぜひやってみてください。動画を見てて気になったポイントや質問は、ぜひコメントで聞いてみてください。動画の感想もいつも嬉しいです。それでは今日も楽しい手帳時間、行ってみましょう。私のバレットジャーナルは今年も3つのセクションに分けていきます。年全体に関わること、マンスリーログ、コレクションページ、この3つに分けるために、まずはインデックス作りをしていきます。今年もシンプルにモノクロで引き締まったデザインにしていきます。リフィルのサイズにプラスインデックス分をこうプラスして紙を切ります。2020年のインデックスはこうなんとなくでサイズを決めちゃったんですよね。なので今年はしっかり3分割にしてみました。いつも使ってる愛用品のユニボールシグノのホワイトでタイトルをつけて、さらにラベルシールで表紙を作ってペタッと貼ります。そして私はパソコンで作ったリフィルを印刷しているので、大量の A4 の紙を 210mm×140mm のサイズにカットしていきます。もうね、1年通して使うので結構な枚数をカットしました。さらにすぐ使えるようにリフィルメーカーで穴も開けちゃいます。リフィルを作る時の道具紹介はこちらの動画で詳しく紹介しているので、気になる人はご覧ください。お次はバレットジャーナルに欠かせないインデックスとキーページ。インデックスは表記能を使って作っています。グレーとホワイトをこう交互に入れているだけなので、自分で作る人もエクセルのこうセルの塗りつぶしとかあるのかな、それをするとできると思うので試してみてください。手書きで作る人はマイルドライナーのように薄色で線をこう交互に引いてみてください。私はどうしてもこうマーカーがうまく使えなくて、まっすぐ引けないんですよね、まあ、そんなんで諦めてしまいました。意外です。そしてキーページはタスクだけ印刷して、周りは自分で飾り付けをしました。タスクのチェックボックスは私は結構円形が好きなので丸を使っています。タスクはやること、取り掛かったら丸をこう半分塗りつぶして、完了したら全部を塗りつぶしてます。マイグレテッドは移行を意味して、やるべきタスクが完了できなくてこう翌日に移動するときに使います。そしてスケジュールはマイグレテッドと違って日にちは決まってないけど、いつかやる、もう一回こうスケジュールを立て直すみたいな時に使います。重要度としてはマイグレテッドの方が高い感じです。キャンセルは中止、そしてインポータントは大切を意味してます。バレットジャーナルってこう可愛くデコレーションしたこう手帳のイメージが強いんですけど、このキーがバレットジャーナルの本来代名詞なので、このタスク管理方法をマスターするのがバレットジャーナルですごい大切になってきます。インデックスとキーページはこんな感じになりました。ここからはフューチャーログ。マンスリーでこう予定を管理してるんですが、年全体で見渡せるものも私は欲しくて作りました。オンラインショップで2021年のカレンダーは無料でダウンロードできるので、カレンダー書くのが面倒でなんていう方はぜひ使ってみてください。いや結構しんどいですよね、カレンダーめっちゃ書くの。私のフューチャーログも
このカレンダーが元になっています。フューチャーログは全部で6ページ、2ヶ月を1ページに入れてます。まだね、来年の予定は特にないので、今回は家族、友達、彼氏の誕生日を入れていきます。この誕生日スペースの下にスケジュール一覧を入れていく予定です。フューチャーログの裏がこう真っ白なので、今年も秘密のページを作ろうと思います。手帳ってだけでもね、秘密なんですけど、さらにこうめくれないとこう見えないっていうページなので、私は秘密のページと呼んでいます。2021年がこう終わる時に自分に伝えたいメッセージをこうタイムカプセルっていうんですかね、のような気持ちで電子に書いておくと、こう秘密っぽくなってね、2021年の終わりが楽しみになりますよ。今日はね、作らないのでこのまま白紙なんですけど、また作ったら動画をアップするので楽しみにしていてください。ここからはマンスリーログです。去年は手探りで作っていたマンスリーログですが、自分の中でこう型が決まりました。そして今年は毎月の表紙に文房具イラストを描いてみました。我ながらね、可愛いのができてしまったっていう感じです。マンスリーログの内容はまずカレンダー、見開きいっぱいの月曜日始まりです。こう個人的に土日が並んでるフォーマットの方が連休感があって結構テンション上がるんですよね。それに結構旅行とか行くときって金土日が多かったりするので、またいでの予定をね、書くときに書きやすいので、私は月曜日始まりを使っています。皆さんは何曜日始まり使ってますか？このカレンダーにはプライベートも仕事もとにかくまとめて全部の予定を書いてるようにしています。そして次のページは自分の頑張りを可視化するページ。大人になるとね、自分をこう褒めてくれる人って極端にこう少なくなるので、もうそのね、少なくなった分は自分で補うようにしてます。ということでね、自分で自分を私はよく褒めてます。この縦カレンダーにはクライアントワーク以外のこう副業にあたる YouTube やブログ、SNS での活動の予定を書いています。隣のこの表にはコンテンツをアップした日に印をつけています。文字で書くよりもやったやらないが見えやすくなってます。オンラインショップで販売されているフォーマットではこの SNS 更新トラッカーがハビットトラッカーになっています。このマンスリーログ、ネットショップにあるので気になる人はチェックしてみてください。サイズは英語サイズとバイブルサイズの2サイズで、カラーとモノクロそれぞれあります。で、右側はタスク管理のページです。1ヶ月のゴールとやることリスト、そして1ヶ月をちょっと振り返る場所。ネットショップで販売されてるところ、ここメモ欄なんですけど、私はメモ欄だったところに自分の1ヶ月の売り上げを書くスペースを作りました。フリーランスってこう会社員みたいに毎月一定のお金が入ってくるわけじゃないので、毎月1回ちゃんとこう自分のお仕事と向き合うために作りました。フリーランスになったばっかりのこう1年目最初の3ヶ月私無収入だったんですよ。本当に貯金を切り崩してやってたので、もうあれのハラハラ感はね、忘れませんね。まあ、来年でフリーランス歴4年目なんですが、ちゃんとお金と向き合おうと思います。お次のページは週刊日記ページ。私は毎日日記を書くことができないタイプだったので、1週間に1回の週刊日記をつけるようになりました。そして2021年からマンスリーフォーマットに新しくダーンリストを追加することにしました。やったことをいっぱい書いて自分を褒めてあげたいなって思います。いや、どんだけ自分のこと褒めるんだよっていうぐらいなんか褒める気でいるんですけど、このダーンリストを作ろうと思ったきっかけは、私が好きでよく見ている手帳 YouTuber のむくりさんの動画を見ていいなって思って参考にさせていただきました。むくりさんのチャンネルってなんかこう自分の心と向き合ってて、結構このゆったりとした空気感がすごい素敵ですよね。こんな感じに1ヶ月のフォーマットを年が始まる前に12ヶ月作り切りました。といってもね、コピーしただけなんですけどね。やっぱりね、前の月に予定が決まることもあるので、2、3ヶ月先のカレンダーは必要ですよね。ちなみに私が使っているプリンターはエプソンの PX045A っていうのかな。もう5年以上使ってるので旧型なんですけど、もう比較的コンパクトで、部屋に置いていてもあまりこうね、機械っていう主張をしてこない機種なので、とても気に入ってます。
そして12ヶ月分一気に作れたので、インデックスのシールもセットしちゃいました。12ヶ月分がね、全部重ならずに見えるようにしっかり12等分したサイズで作ってみました。なかなか見やすいですね。そしてマンスリーログにプラスして毎月作っていた A4 シート、ガントチャートと行動記録表を今年もやっていきます。システム手帳ってこうやってこう A5 サイズにね、縛られないリフィルが作れるところも本当に魅力的だなぁなんて思っています。ガントチャートは基本的に YouTube のこと、その月にアップしたい動画の高規格をリストアップして、いつ取り掛かるか大まかな予定を立ててます。1ヶ月に4からこう5本動画を作ってるんですが、リストや段取りの予定をこうメモしておくことで迷わず作業ができるし、1ヶ月通して自分が作業できない日と照らし合わせるので、今週頑張んないと間に合わないよってこう自分のねおケツを叩いたり、今週余裕あるから前倒しして頑張ろうって言って自分で自分のスケジュールを調整しています。1日の行動記録表は自分の時間の使い方を毎日チェックしながら1日1日を振り返るために使っていて、仕事とこう暮らしのバランスを取るのにとても役立っています。今日の動画は2021年の手帳をセットアップする動画でした。今回セットアップした2021年のリフィルはオンラインショップで販売しています。自分でフォーマットを作るのがこうちょっとな面倒だななんていう人はぜひ使ってみてください。今日も最後までお付き合いありがとうございました。今日の動画が参考になったよって方や、楽しかったよ、応援してるよなんていう方は、ぜひグッドボタン、チャンネル登録お願いします。いまいちだった場合も、正直にバッドボタン押しちゃってください。ね、もっとね、楽しんでもらえる動画を作ろうって思わせてくれる、私にとって大切なボタンです。それではまた金曜日にお会いしましょう。モネでした。